覧のように8対2で慶応義塾高校が勝ち優勝いたしました。ただいまから優勝いたしました慶応義塾高校の栄誉をたたえ、同校の校歌を演奏して校旗の掲揚を行います。閉会式を行いますので、しばらくお待ちくださいませ。